皆さんこんにちは。選挙用品 .com 田村亮です。必勝選挙チャンネル始めたいと思いますが、今日のテーマはですね、有権者の反応が良くなってきたらということについてお伝えしたいというふうに思います。この動画を撮ろうと思ったきっかけがありまして、これがですね、およそ1年ぐらいですね、政治活動を頑張られていた、私どものお客様がいらっしゃいます。その方はですね、地元市議会議員なんですけども、ある地元のですね、地区を絞ってですね、4回ほどですね、連続してポスティングをやっているという中でですね、でも4回もやってるんだけれども、なかなか反応がないとかですね、あとはですね、この4回も毎回毎回ポスティングをずっと繰り返してですね、この延長線上にですね、当選はあるんだろうかというふうなことでですね、若干悩まれたというふうなことがあったんですけれども、この年末とかのですね、選挙の3、4ヶ月前というふうなことになってですね、この4回回ったエリアからの反応がだんだん良くなってきたぞというふうなことが報告としてありました。どういうことかというとですね、今まで誰それはけしからんと言っていた人がですね、ちゃんと話ができるようになったりとかですね、あとはこう気難しいと言われている名士というのもですね、なかなかそこからですね、腹を割って話せるようになったり、あとは普段ですね、こう回っている中で、挨拶ができるようになったり、あとはですね、応援してるよなんていうのがですね、言葉をいただけたりという部分でですね、頑張ってるねとかもそうですよね、でこういうのがですね、だんだんですね、連続的にですね、起こってくるというタイミングっていうのがですね、出てきます。でこれ多くの候補者見ているんですけども、やっぱ最初はずっと無反応で、ある一定の運動量を超えていくと、何らかの反応が連続して起こってくると、もちろんいい反応というふうな部分で今回紹介ですし、逆にですね、悪い反応っていうのもですね、中にはあるかもしれませんけれども、いわゆるですね、連続して反応が起こっていくというふうな部分があります。でここでですね、どんどんいい反応があって、だんだんっていうところはあるんですけれども、ここをですね、特に注意してくださいというふうなことを今日は申していきたいというふうに思います。やっぱり非常にですね、政治活動大変ですし、地味ですし、何やってるかわからないと。あとこの季節は12月の末ということで非常に寒いですね朝起きるのも大変というふうなことで、皆さん人間ですから、そういった部分を押してですね、やっぱりライバルに差をつけようと思ってやってるわけですけれども、そういう厳しい状況の中でなかなか実を結ばない、これ大丈夫なんだろうか、選挙が近づいてくるというですね、常に不安とですね、あとはその大丈夫なんだろうかっていうですね、こういう気持ちっていう部分をですね、ずっと抱えたままやってるんですね。そこでですね、こう連続してですね、いいことが起こるとですね、この延長で間違いないんじゃないかというふうな部分でですね、道が開けたというかですね、真っ暗の中からもう一つの光が差したというふうなですね、もう感覚になると思います。でもちろんですね、この状態というのは非常に好ましいことですし、ある意味この地味に連続してやっているっていうことの狙いというのはまさにそこにあるんですけれども、ただですね、ここでですね、おごってしまって、もうこれだけやったから大丈夫だと言ってですね、残りのですね、数ヶ月間何もしないとかですね、何かをするんだけども、今までのやり方を変えてですね、違うこともどんどん、に軸をシフトしていくっていう風な部分っていうところでですね、ちょっとやり方を間違えるとですね、これはいわゆるですね、こう調子に乗ってしまうとかですね、そういう風な状態になってしまってですね、結局ここの、ちょっといい感じかなという風にですね、なった時に気持ちが緩んでしまって、そこから頑張れなくなってしまうっていう風なことがですね、起こったりします。これ実はですね、選挙期間中もですね、あるんですけれども、選挙期間中もですね、もうすごく頑張っているっていう風な中で、何かですね、他のライバルがこけたとかですね、自分がどうやら有利だぞ、勝てそうだぞという風なムードが広がるとですね、選挙陣営一体にですね、なんかちょっとですね、安堵みたいなですね、空気が流れてですね、なかなかですね、その活動をですね、ちょっとサボるじゃないですけれども、そこまでやらなくてももう結果がいいからいいんじゃないのっていう風なですね、雰囲気っていうのがですね、こう少なからず出てくるっていうのがあります。でですね、今日のテーマっていうのはですね、やっぱり勝って兜の尾を締めろと。で、いい反応の時が一番危ないっていうのをですね、ここで強調して言っておきたいというふうに思います。すごくいい反応があった。で、それをですね、その日とかですね、こう評価として喜ぶというのはですね、は非常に結構なことだと思うんですね。ただですね、それを引きずらない、あとは自分のですね、今やっていることという部分ではですね、基本的にはあまりぶらさない、それをどんどん発展させていくとか、その計画の中でやっていくぞというふうな部分であってはですね、やってもいいと思いますけれども、もしこの計画を変更するときは、本当にこれで大丈夫なのか、票に結びついているのかっていうことをですね、よくよく考えてですね、変えるっていうふうな決断をしていただかないといけない、すごく危険なタイミングになってくると思います。
選挙というのはですね、この始める時というのはですね、やはり一番大変っていうところはあるとは思うんですけれども、この反応が出てくるっていうのはですね、第2ステージの始まりというふうなことになります。ここでですね、気が緩んでしまって、なかなか運動が継続できなくて、結果どんどんライバルに追い上げられてしまって、焦ってしまって空回りしてしまう、こういう人をですね、何人も見てきました。こうならないためにもですね、ここで優勢になっているっていうのはですね、一つの中間結果としての、一つのですね、ゴールというふうなことで言うとちょっとあれなんですけれども、中間結果として受け止めてですね、よし、この延長線上でさらに頑張ってみようというふうなことでですね、より一層頑張るというふうなことをですね、していただくというふうなことがですね、精神衛生上一番健全なのかなというふうに思いました。今日はですね、有権者の反応が良くなってきたらというふうなことなんですけれども、これは喜んでばかりいられません。こういう時こそ勝って兜の緒を締めようということでですね、緊張感を持ってさらにですね、中間結果を受け取ってですね、そこで喜んでもいいというところはあるんですけれども、活動の手を緩めないで、このまま選挙に突入していきましょうというふうなことをですね、今日アドバイスしたいと思います。ぜひですね、こういった部分をですね、感じる方がいたらですね、見ていただきたいというふうに思います。多くの候補者というのはですね、非常に慎重にことを運ぶという方が多いんですけれども、でもいかなる人であってもやはり油断はします。この油断をですね、今日はこの動画で注意喚起できればというふうに思って撮らせていただきました。では本日は以上です。必勝選挙チャンネル登録よろしくお願いいたします。